皆さんこんにちは、B レジェンド管理栄養士の布目です。今日は、第2回目ということで、お話をしたいと思います。前回は、プロテインについてということで、タンパク質全体についてのお話を、させていただいたんですけれども、その中で、タンパク質の、不足であったり、過剰摂取による、リスクのお話もさせていただきました。では、本日は、そのタンパク質を果たして、1日にどれくらい取ったらいいのかという、具体的な、タンパク質の1日の摂取量についてお話ししたいと思います。よろしくお願いします。まず、一般的には、タンパク質の1日の摂取量なんですけれども、日本人の、食事摂取基準というものがあって、今ですと2015年になるんですが、そちらに、1日にどれぐらい取ったらいいのかという量が、載っています。だいたい18歳以上の、まず男性ですと、1日に、60g ぐらいで、女性ですと、1日に 50g ぐらいの量を、摂取することが、推奨されています。ただこの、日本人の食事摂取基準というのは、健康な人であって、疾病の、例えば高血圧とか、そういったような疾病の、リスクがあったとしても、自立した生活が、遅れている方であったり、そういったリスクがあっても保健指導レベルである方も、対象になっています。そして実はここには、アスリートのような、激しく運動する人っていうのは、ここには当てはまっていなくてですね、運動習慣のある方、結構激しく運動される方というのは、タンパク質の1日の摂取量というのは、説はいろいろとあるんですけれども、だいたい体重、1kg あたり、2g のタンパク質が必要だというふうに言われています。例えば、50キロの体重の人でしたら、50キロ ×2g で、100g が、1日のタンパク質の摂取の目安量。例えば70キロの人でしたら、70×2g で、140g。これぐらいのタンパク質が必要だというふうに、言われています。で、主な、タンパク源を、食品で見てみますと、例えば、鮭の切り身でしたら大体1切れで、80g ぐらいなんですけれども、それぐらいの1切れを取るとタンパク質がそこに 18g ぐらいで、お肉は大体、鶏でも豚でも牛でも大体同じなんですけれども、1人前、90g ぐらいなんですが、こちらを取ると 20g のタンパク質が取れます。で卵は、1個につき、6g のタンパク質で、納豆は、1パックですと、8g ぐらいの、タンパク質が、摂取できると言われています。で、3食で考えると、毎食、タンパク質メインの、おかず、肉とか魚とか、そういったおかずをですね、1皿、取れていないと不足しているというふうに考えていただければと思います。で、この1日に必要なタンパク質っていうのは、運動している方ですとやはり通常よりも多くのタンパク質を取らないといけないので、3食だけで取るというのは難しくなってきます。たくさん食べないといけなくなってくるので、そういった時に間食というのも、食事と食事の間ですねに摂るもの、間食というのも使いながら、摂っていくことが、大切になってきます。で、またタンパク質というのは、常に前回も、私たちの体のいろんなものを、構成しているという話をしたんですけれども、いろんなものを作っているので常に、24時間、分解と合成っていうのを繰り返しています。ですので一度にたくさんの量の、タンパク質を摂取するよりかは、こまめに分けて、少しずつ、取った方がより取ったタンパク質というのが、有効に、利用されるというふうに、言われています。で、筋肉の、タンパク質というのを、合成速度ですね、この合成速度を、最大限に、高めるためには
タンパク質の1回の摂取量というのは 20g が最も効果的であるというふうに言われています。ですので、まあ、そのために1日で自分の体重から計算した必要なタンパク質量というのを3食の食事と間食とに分けて摂取していただくのがいいかと思います。で、摂取タイミング、まあ、間食という話をしたんですけれども、まあ、運動すると、運動の後というのは、筋肉の、まあ、合成というのが筋タンパク質の合成が、高まるということが分かっていますので、運動後、まあ、30分以内を、まあ、ゴールデンタイムとよく言うんですけれども、まあ、30分以内であったり、まあ、1時間以内に、タンパク質を、補給していただくと筋タンパク質の合成が高まると言われているので、まあ、運動後に、取っていただくというのも、おすすめできます。で、まあ、プロテインの量なんですけれども、まあ、プロテインの量を、まあ、1日どれぐらい何杯ぐらい飲んだらいいんですかという質問を、まあ、よくいただくんですけれども、まあ、先ほども、お話しした通り1日の、ご自分のタンパク質の、必要量というのを計算した上で、まあ、食事でどれだけ取れているのかというところを見て足りない分を、プロテインで、まあ、補っていただければいいのかなというふうに思います。まあ、今ですと、まあ、携帯のアプリとかでですね自分の、食べたものを入れると栄養価計算をしてくれるものというのがあるので、まあ、一度そういったもので、ご自分の、タンパク質摂取量というのを確認していただいてそれで、足りない分を、補っていただくというのも、いいんではないのかなというふうに思います。でまた、タンパク質を、食事でたくさん取ろうとすると摂取する食品にもよるんですけれどもやはり食べる量が多くなるとその分、脂質ですとか炭水化物というのの、摂取量も、多くなってしまう、ことが考えられます。で、まあ、スポーツ選手ですと特にやはり体重コントロールというのも、大切になってきますのでやはり、体重コントロールをしながらというところで考えると、まあ、タンパク質だけを、効率よく取れるプロテインというのを使っていただくのも、まあ、理想の体を作るときに、まあ、上手に、手助けになるのではないのかなというふうに思います。ですので、まあ、そういった、用途に応じて、まあ、上手に、プロテインというのを使っていただきながら、理想の体を、作っていただければと思います。それでは、本日は、タンパク質の1日の摂取量についてのお話でした。どうもありがとうございました。